日は高崎山自然動物園にお越しくださいましてありがとうございます。大分市観光特使乃木坂46の江藤美里、畑中聖羅が皆様を拾って食べてるわけではありません。拾ってアルの下に溜めてるだけですので、日本ガルの特徴をよくご覧になってください。リスやハムスターと同じで頬袋がありますので、そこに全部小麦を溜めます。そして餌をまいた時に全ての猿が大なる大人のオスは上から10番目ぐらいまでのオスしか入りません。で、階級の低いオスがもしこの中に入ってきた場合には上位のオスから攻撃を受けるようになっておりますので、今皆さんが立っている位置から見えない外回りに階級の低いオスは散らばっておりまして、彼らのシールのナンバーワン務めましたけれども、日本ガルが長く生きて25年と言われている中でレンツということは35年生きまして強くなるというね、非常な社会になっているのが高崎山の、状態です。皆さんの社会いかがでしょうか。私も24年間皆さんの社会に帰っておりませんので詳しいことはよく分かりません。いろんな情報をぜひ私のメスが素晴らしいですね。メスは強いですね。子供を産むだけやりましたらやっぱりたくましいですメスは。そして皆さん赤ちゃんがあちこちにいますが、今年はベビーラッシュですから皆さんちょうどいい時期にお越しいただきました。今日も実は1頭赤ちゃんが生まれておりまして、今日の赤ちゃんにはまだへそごがついております。そしてこの全ての赤ちゃんは我々が、この母親の出産日、石で遊ぼう。触らせてあげてください。嫌じゃなければ。特に女性の方でサンダルで